こんにちは。今日のニュースです。日本に対して被爆国と罵ることの多いお隣さんですが、お隣さんに逃げた脱北者になんと基準値の数百倍の放射性被爆。原因は一体何だったのでしょうか。最後までご覧いただけたら嬉しいです。脱北者から命に関わる被爆量検出。統一部が昨年9月、北朝鮮が6回にわたって核実験を行ったハムギョンブクドウプンゲリに近い地域出身の脱北民住民を対象に放射能被爆検査を行った結果、このうち5人の被爆の痕跡が染色体異常の判断基準に当たる250ミリシーベルトを上回った。48歳の女性の場合、発がん確率の急上昇に該当する1386ミリシーベルトという結果が出た。原発業界従事者の年間許容値が50ミリシーベルト程度だ。ところが統一部は1年にわたってこの結果を発表していない。政府がソウルと同水準、年間1ミリシーベルトの福島の放射能問題を絶えず取り上げているのとは相反する態度だ。チャン・ギョングク議員が統一部から受け取った資料によると、昨年の放射能被爆検査対象者10人のうち5人の体でそれぞれ7から59箇所の遺伝子変異が確認された。この5人からはそれぞれ279から1386ミリシーベルトの放射線被爆の痕跡が出た。最高値1386ミリシーベルトを記録した48歳の脱北女性は、キルチュ郡プンゲリから23キロに住んでいた当時、1回目から3回目の核実験2006から13年を経験した。これに先立ち30人を対象に行った検査では4人の被爆量が250ミリシーベルトを超えた。日常生活で被爆する年間自然放射線量は 2.4 ミリシーベルトだ。専門家は数百ミリシーベルト以上の数値は日常生活では絶対に出ることはありえないと語った。核実験による放射能被爆との関連性が大きい。さらに専門家はかつて米国ネバダ州などで核実験を行っていた当時もこれほど高い数値は報告されなかったとして、プンゲリ核実験場で地下坑道が崩れたこともありえるし、6回にわたる核実験で土壌や地下水が放射能に汚染された可能性はかなり高いと見ている。プンゲリなどキルチュ郡の住民は核実験場のマンタプ山を水源とする地下水を飲み水として使っているとして、この飲み水を通して放射能にさらされるケースが多いと思うと語った。この地域出身の脱北者の間からは、数年前から核実験場周辺の村で奇形児が生まれたり、原因不明の奇心病にかかったりするという証言が多数出ている。ソウルから450キロ離れているプンゲリの放射能汚染の可能性は、ソウル市民や国民の生命、安全に関する問題であるにもかかわらず、統一部は検査結果を発表しなかった。これは日本と過去し経済対立を繰り広げている政府が、11年に原発事故が起きた福島県地方の放射能汚染問題を繰り返し提起する態度とは全く違う。チュハンギュソウル大学原子核工学科教授は、福島地方の場合平均の放射線数値は1ミリシーベルト程度で、放射能の事故が起きた時の現場の作業員も被爆線量は100ミリシーベルト以下だった。プンゲリ出身の脱北者の検査結果は日本人の数百倍に達する大変なレベルで、放射能にさらされたのでないなら出てくるはずがない数値と説明した。野党関係者は、こんな深刻な結果を政府があえて過小評価しているかのような印象を拭いがたいとして、北朝鮮をかばっているのではないかと語った。検査対象になった脱北民の相当数は頭痛、視力低下、嗅覚、味覚の鈍化、心臓の痛み、白血球の減少、骨、関節の痛みなど原因のわからない疾患に悩まされている。だが政府はこうした人々への後続の案内を十分に行っていないという。記事は以上です。圭国さんは、日本を被爆国家と言いながら自国のことは隠蔽するという記事でした。被害者は何も知らず被爆してたのですから、本当にかわいそうですね。北朝鮮から流れてくる水は国民に影響は、お得意の反日で日本の悪口を言ってれば放射能汚染も気にならないってことでしょうか。でも国民は真実を知れなくてかわいそうですね。今日は以上です。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。またね。